皆さんこんにちは、津久井みなみです。この度 YouTube チャンネルを開設いたしました。イエーイ。私は普段は俳優をやっております。舞台だったりたまに映像だったり、はい、いろいろやっております。詳しくはウィキペディアを見てください。このチャンネルでは私のやりたいことをいっぱいやっていきたいなと思っております。そのやりたい中の一つ、私の大好きなお友達だったり、一方的に興味のある方だったり、会いたい人とか話したい人とかに会ってお話を聞くという企画、ミナミートという企画を早速もう一本撮ってきたので、今日はその予告を皆さんに見ていただきたいなと思います。どうぞ。ミナミート、ミナミート記念すべき第1回目のゲストはじゃーん、北尾渡さんです。よろしくお願いします。こんな感じで私がインタビュアーに扮して渡るくんにいろんなことを聞いております。渡るくんは実は私の高校の時の同級生なんです。高校時代の懐かしい話はもちろん、子役から幅広く活動してきた渡るくんが今ダンスの道を突き進んでいるわけや、コンテンポラリーダンスの魅力などなど、とっても盛りだくさんで贅沢なインタビューになりました。そして実践コーナーではダンスとアクションでコラボをしてみたり、稽古場でいつもやっていたゲームを二人でやったりしました。ミナミートシャープ1、ゲストは北尾渡るくん、近日公開です。はい、見ていただけましたでしょうか。第1回目のゲストに来ていただいたのは北尾渡るくんというですね、この舞台アンバランスという私も出演する舞台のダンスカンパニーの主催の方なんです。はい、なのでぜひともですね、舞台の初日開ける前に皆さんにお届けしたかったんですけど、ちょっと編集が間に合わなくて、今絶賛編集頑張り中ですので、舞台終わってからになっちゃうんですけど、皆さんにお届けしたいと思いますので、ぜひそれを楽しみにお待ちしていてください。そして舞台を見に来てくださる方、楽しみにしていてください。ではバイバーイ。皆さんこんにちは。電車めっちゃ通ってる。